どうも。どうも、国民的地元の連れのヒコロヒーと斉藤京子です。二人合わせてキョコロヒーです。最近ざわついたことなんかありますか？今朝ね、はい、生放送で、はい、その M ステの番宣で、はい、電波ジャックやらせてもらったじゃない、はい、テレ朝さんの、はい、で、モーニングショーかな、はいはいはい、で一茂さん、はい、いらして、で一茂さんにこうわしらのこの『キョコロヒー』で出させてもらう歌の歌詞をちょっとご紹介させていただいて、でまあちょっと「一生懸命はほどほどに」みたいな、「一生懸命じゃなくていいほどほどに」みたいな歌詞あるんですけど、それ見て一茂さんがすごく前のめりになって「いいね」みたいな、これ俺のね座右の銘なんだよ、一生懸命やんないと、俺座右の銘でねって言った時に。もうすごいスタジオ中が全員、いや一茂先輩もうちょっと一生懸命やらないっていう、もうすごい感じの、結構それざわついて、ざわついてましたね。もうなんやったらすぐハワイか張るから、一生懸命やっていただける、はい、ありますか？でもそれこそ今日の M ステのセットとか演出が、私今日知ったんですけど、もう本当にすごすぎてすごいスペシャルになってるので、ざわつきました。確かにね、楽しみにしていてくださいっていうことです。はい、見てね。